毎度、徹子です。バッテリー営業秘密侵害をめぐる係争で敗訴した SK イノベーションは、SK の社長が、バイデン大統領に直接面会して拒否権を請うという、とんでもない作戦に打って出ました。拒否権発動の期限が4月10日なので、もはやなりふり構っていられないみたいです。ニュースの詳細、LG エネルギーソリューションと SK イノベーションの、バッテリー営業秘密侵害をめぐる対立についてのバイデン米大統領の新規記念である4月11日が2週間後に迫り、双方の世論戦が詰めの段階に差し掛かっている。先月、米国国際貿易委員会 ITC はこの事件について LG 側の手を挙げたが、バイデン大統領は審議を経てこの決定を確定したり拒否権を行使することができる。焦りを見せているのはITC で負けた SK だ。SK は、最近、新バイデンの元米国司法省副長官、サリー・イエーツ氏を SK イノベーション米国事業顧問に迎え入れた。ケンジ出身のイエーツ顧問は、オバマ政府時代に法務次官を務めた。また、トランプ政権では副長官に任命されたが、ホワイトハウスと対立し、10日後に解任された。イスラム国家の国民に対する入国禁止が適法かどうかを争う行政訴訟で、イエーツがトランプ政府の方針に反対する意見を出したためだ。昨年の大統領選挙の時は、バイデン支持を表明して司法省長官として有力視されていた。このような経歴を持つ人物が、ホワイトハウスに対するロビー活動に適しているとみて、SK が迎え入れたのだ。イエーツ顧問がアトランタで生まれたという点も、スカウトの理由に挙げられている。 SK バッテリー工場はアトランタ市内から北東125キロの距離にあるとのことです。あかん、係争中だったバッテリー営業秘密侵害で敗訴して ITC から10年間自動車用バッテリーを合衆国内に輸入禁止とお灸を据えられた SK イノベーションですが、まだ諦めていないみたいです。どんなに抵抗しても違法行為をした事実は変わりません。しかし、SK は違法行為をなかったことにできると考えているみたいなので、4月11日に向けて、あらゆる手段で輸入禁止措置を回避するつもりです。ITC が LG 側の主張を認めたことを受けて、SK イノベーションは定期株主総会を開催し、事業の競争力を格段に下げるレベルの競合他社の要求は受け入れ不可能だと明らかにしています。これは、10日に開かれた SK イノベーション取締役会で議決した内容と同じです。要するに、勝訴した LG エネルギーソリューションが要求しているとされる3兆ウォン、約2880億円の和解金を支払うことなどできませんと言っているんです。さらに、営業秘密を侵害したのが本当かどうか、ITC は判断を示していないと、ブーブー文句を言っています。ちなみに、驚くべきことに、この株主総会にキム・ジュン代表取締役は出席していません。じゃあ、どこにいるのかというと、米国に出張中とのこと。この時期に米国に行くってことは、十中八九、バイデン大統領が拒否権を発動するように働きかけるためです。工場が建設されるジョージア州のブライアン・ケンプ知事も、バイデン大統領に拒否権発動を求める書簡を2度も出すなど、必死に働きかけています。キム氏が、LG が要求する賠償金額が株主の利益を害するなら、ジョージア州工場を撤退することも検討すべきだという強硬姿勢をとっているので、ケンプ知事も韓国企業の揉め事に巻き込まれてしまったみたいです。で、勝訴した LG エネルギーソリューション側が何をしているのかというと、100% 株主の LG 化学の株主総会で、シン・ハクチョル副会長が、SK イノベーションは、国際貿易規範で尊重される ITC の決定を受け入れていない、公正な競争を信じて、技術開発に邁進中の全世界企業のためにも、今回の事案をうやむやにすることはできないなどと主張しています。SK イノベーションのふてぶてしい態度を見て、これ以上無駄な議論はせず、判決文の根拠となった営業秘密と、その証拠資料を両者で確認しようじゃないか、と、余裕の態度を見せています。この証拠資料は、現在は弁護士だけが閲覧可能なのですが、両者が合意した場合、直接の閲覧が可能になるとのこと。LG 側の全面勝訴となっているので、SK 側が営業秘密を盗んだと信じるに足る証拠があるんじゃないかな。
ITC の裁定を止められる大統領の拒否権発動は60日以内に行うことと定められているので、期限は2021年4月10日です。果たしてバイデン大統領は拒否権を発動するのでしょうか。こちらが韓国の反応です。6200人の雇用を人質に説得しようとするとは呆れる。 SK の家電製品をよく見れば全部 LG をコピーして値段を少し安くしただけのものだった。法律事務所やロビーストに渡すお金で保証金を少しでも支払ったらいいのでは。最初から SK の事業には透明性がなかった。大統領の娘と政略結婚をして事業を育て、必要がなくなれば切り捨てる。今まで政治家たちと結託し企業の技術を奪いやりたい放題だった。正当な賠償金額を支払ってこれからも共に成長しましょう。自分たちの過ちを認めながらも示談金が多いからといって大統領が拒否権を発動するようにロビーする、とても恥ずかしいです。お金とエネルギーを関係のないところに注がず LG に謝ってお金を支払うべきだ。早く立ち直る土台を作ることが最も優先されるべきことだ。 SK には厚かましい企業イメージも持っている。特許訴訟で負けたのにロビーで生き延びようとするなんて、まるで中国みたいだね。チンピラ企業ができる最後の選択がロビー活動だったのだろう。社会的企業を強調していたが、違法に技術を引き抜くのが社会的企業ということか。正々堂々と実力で競ってほしい。政治ではなく技術で勝つ企業になってください。最後まで見てくれてありがとうございます。